最近どうも痩せにくい。若い時はこんなことなかったのに。そう思った方は今回のエクササイズを一緒にやっていきましょう。痩せにくい人の多くは背中を動かす機会が少ないんです。はい、皆さんこんにちは、タートルです。日常的に筋肉は前側をメインとして使っています。しかし痩せるために大切なのは背中を動かすことなんです。この背中というのは褐色脂肪細胞といって、脂肪を食べるミトコンドリアが活性化できる大切な部位なんです。今回は腕を振るだけで今よりも70倍早く痩せる方法を紹介していきます。男性も女性も痩せにくいよって思った方は一緒に頑張ってみてください。今日も一歩前進しましょう。立ってても座っててもいいです。ただ立って行う方が難しくなるんですが、可動域は広がります。どちらでもいいです。立って行う場合、全部のメニューで体を振るんですが、お腹が一緒に回らないように、お腹は正面向けたままで体を動かしてください。まずは体を軸に楽に手を振るだけです。スタート。お腹の奥に力を入れたままでお腹が一緒についていくと背中が動かないので、お腹は正面のまま手を振って肩甲骨を動かしていきましょう。だんだんとスピードが上がっていきますので、有酸素運動みたいな、ね、感じで使ってもいいと思います。はい、 OK です。今度は肘を曲げたまま後ろに肘を動かします。これでしっかりね、肩甲骨を剥がす感じで体を少し回しながら、しっかり後ろに肘を引いてください。しっかりね、背中が動いてる感じを分かった上で使っていきましょう。はい、 OK です。今度は少し手を上げてこういう感じで引きましょう。はい、ちょっと肩がだるくなるかもしれませんが、だるくなったら手一回下ろしてもいいです。肩のラインで肘を引きます。頑張って。しっかりね、肩甲骨動かすと結構汗が出てくるんで体がポカポカしてね。はい、 OK。 おー、だるいだるい。今度はね、斜め上から下、はい、斜め上から下に肘引きます。頑張ってください。これでね、痩せる脂肪が活性化されます。結構いい運動になりますよね。 OK。 じゃあ今度はね、手を右左交互に上げます。じゃあ、えい、こういう感じで、しっかりね、肩背中動かしていきましょう。頑張ってるのに痩せないよっていう人はね、やはり脂肪が燃えてない可能性があります。柔らかくなったままでまた硬くなって脂肪が、体積が上がってね、太っちゃう。脂肪分燃やしていきましょう。はい、 OK。 今度はね、後ろに肩を回していきます。ふぅ、うん、もう半分終わりましたからね、もうゴリゴリ回しましょう。ゴリゴリ、コリ解消とかにもね、いいですし、肩甲骨がね、動き出すと姿勢が良くなってきます。引く。 OK。 今度はね、手を伸ばしたまま後ろに動かします。
っしゃ最高。よし、こういう感じで後ろでね、もうタッチするぐらいの感じ。こういう感じ。だんだん肩甲骨がね、動いてきてると思います。いい感じに動いてますよ。 OK、 よっしゃ、あとちょっと。今度はね、座ってもいいです。真上、真上から真下。こういう感じでしっかり手をグリーン伸ばして、しっかり肘引いて、背中ってね、やっぱりあんまりね動かしてないと思うんで、しっかり動かすとね、体温も上がったりしますし、脂肪早く燃えます。 OK、 よっしゃ、あとちょっと。今度はこういう感じでね、手を起こします。仰ぐ感じで、肩だるくなったらね、手を下ろしていいですよ。風を前に送る感じでね、動かして、よっしゃ、ちょっと。 OK、 よっしゃ、ラストはもうね、こういう感じで手をブランブラン動かしていきましょう。よっしゃ、座ってやる場合ね、お腹が正面向いてくれるんで、立ってやるよりもね、やりやすいしですけど、まあ、可動域がね、ちょっと狭くなるけど、これでもいいです。あ、ちょっと。うわ、よっしゃ、オッケー。お疲れでした。どうですか、背中周りがもうなんかこう動かしたよって感じがあると思います。頑張ってやったよって方、グッドボタンやコメントで教えてください。今回もご視聴ありがとうございました。